結構知ってるやついるな。どうも、前回トラウマツタケ、全然うまくねえ、もう全然うまくねえこと言ってしまったわ。松茸のトラウマで終わり、右上の妖怪レーダーが今ピクピク動いていますが、今回もやっていこう。ストーリーを進めるぞ。小日向駅に向かうんじゃ、確か段々坂だよね。段々坂行くか。じゃあ早速、ごめん、ちょっと待って、もうすぐそこがさ小日向駅なんだろうけど、困ってる人を助けるべき人が困ってるっていう、ちょっと面白い人が目の前にいてさやばい、こいつに、困ってる人を助けるべき人だよね君だよね、警察官だもんね君。ちょっといいかな、捜査に協力してほしいんだが。まあいいよ、ありがとう。早速なんだが、この辺りで怪しい人を見なかったかい？それを探すのがお前じゃ。おや、何か事件でもあったんでしょうか。見てないか。実は最近この辺りで空き巣の被害が多発しているんだ。君も家の戸締まりには十分気をつけるんだよ、これほんと大事。それより泥棒が悪いのはもちろんなんだが、この辺の人たちがみんなちょっと不用心すぎてね。ほう、空き巣に入られた人たちのほとんどが鍵を開けっぱなしで留守にしてたんだ。あ、わかった、鍵を開けっぱなしにする妖怪がいるんだね。開けっぱみたいな。泥棒に入ってくださいと言ってるようなもんだよ。まったく、そんなにたくさんのお宅が鍵を開けっぱなしにするなんて、これはもしや、まさか妖怪の仕業って言うつもりじゃないよね、ウィスパー。妖怪不祥事案件、鍵開けっぱ事件では、となると犯人はあの妖怪、すごい難しいこと言い出した。妖怪の仕業ですねで収まると思ってた俺、悲しい。私が推察するに、犯人となる妖怪は3匹ぐらいいますね。3匹だね。近くの家の玄関先に怪しい妖怪がいないか探しましょう。へえ、すげえ、こういうのもあるんだ。あ、ハテナって出てる、やばい。あ、そう、みんなありがとう、分かったよ。あのさ、これ右上の妖怪レーダーの D っていうやつは D ランクの妖怪がいるんだってね。ちゃんとコメントチェックしてるでしょ。ふぅ、じゃあこれハテナをちょっと探してく。あ、もう目の前にいるはずだ。いた。え、誰これ、こいつ誰、待って、見たことないやつじゃない。不用心棒。なんか覚えてるような、覚えてない、あ、覚えてない。この家も開けっぱなし、よーし、さて次の家はっと。この家も鍵が開いたまま、急いでこの妖怪を追い払いましょう。あ、もうごめんね、不用心棒。君、不用心棒、君、そう、なんかね、殺害計画が出てるんですよ、不用心棒。なぞる。はい、オッケー。あ、強い。これいいね。全然食らってないよ、勇者。これ何ランクなんだ、多分 D ランクだよね。E ランク妖怪ではねえよな。で、これで技いこっか。技。あ、待った。これやる必要ない。多分。攻撃してくれれば勝てる。やっぱり。こういう見極めも大事なんだよね。無駄に技を出さない。それがいいんです。いいんです。これで63か。まあいっか。他に2体いるってことだよね。だったらちょっと待って。他の2体も。あ、全部不用心棒っぽいね。オッケー。これで金持ってんなー、キウォッチ金持ってんなー。2万持って歩いてるぞこいつ。小学生のくせに2万円持ち歩いてるぞ。クソガキだなーこいつ確定なるクソガキだぞこいつ絶対。不用心棒倒す。倒した、これで終わりだ。よし、これで、どうなんだ、警察官がなんかくれんのか警察官からなんかあんまもらいたくねえな、ものとかは。さて、これで。よーし、この辺の容器は消えましたよ。おまわりさんに街の様子を聞いてみましょう。行ってくるぜー。へい、おまわりさん、全部やってきたよ。いや、さっきの子じゃないか。そうだ、聞いてくれよ。ついさっき、この辺りの住人の人たちが一斉に帰ってきてね。ちゃんと戸締まりをして出て行ったんだ。警察官すごい、そこ全部見てんの。
みんな急に家の戸締まりのことが気になったらしい。不思議なこともあるもんだな。空き巣の被害も出てないようだし、私も安心してパトロールを続けられるよ。俺のおかげだよ警察官、俺のおかげ。泥棒さんもちゃんと捕まってくれるともっと安心なんですけどね。まあそれはおまわりさんにお任せしましょう。ひとまず事件解決。オッケー、戸締まりを忘れずにバッチリ解決。ウィス、はい、今合わせた、ウィスパーと合わせた、ハモった、ハッピーアイスクリーム。お、もらえる、いいね。ハッピーアイスクリームだわ。ハモった時になんかハッピーアイスクリームって言いたくなるよね。ボーナスやつ頼むぜ。もうわかるわ、雰囲気で失敗したっていうのがすぐにわかるわ。やめろよ。よし、じゃあ今度こそ進むぞ。ここだ、駅だ。どうしたんだい坊や。俺、お父さんがこの駅に忘れた大事な書類を探してるんだ。封筒にお父さんの名前が書いてあるはずなんだけど。あ、お子さんが取りに来るってさっき連絡があったやつか。この書類で間違いないかな。大事な書類、間違いない。はい、封筒にお父さんの名前が書いてありますね。間違いないようです。これです、ありがとうございます。大事な書類が見つかってよかったね。さあ、あとはお父さんに書類を届けるだけです。早いところ電車に乗ってしまう。電車乗れんの？やばいやばい。え、どっから？こっから？え、乗っていいの？桜中駅に行きますか。はい。マジでなんだよ、全然他のはマップ行けんじゃん。おお、すごいぞ。ここは桜中駅か。なになに、めっちゃ新たなゾーン行けんじゃん。めっちゃゾーン行けんじゃん。こういうのね、新しいマップ、なんかあれだわ、ポケモン金銀でさ、なんか電車バーって乗って関東と上都みたいな行き来するやつレベルで嬉しいわ。だいぶ遅くなっちゃったな。君も早く帰らないとダメだよ。今何時かもわからない。待って、じゃあ下行こう、すげえすげえ、なにこれ、すげえ。語彙力なさすぎてすげえしか出てこない。よし、あとはお父さんに書類を届けるだけ。どうしたの、ウィスパー。どうもこうも、ウォッチしてみてください、キヨッチくん。なに、来た。多いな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 る輝きだよ、本当に。うわ、なにこの妖怪。ウィス、これは妖怪忘れん坊です。この妖怪に取り憑かれたものは忘れっぽくなってしまう。こんなに大量なのは私も見たこと。ウィスパー、はて、何の話でしたっけ。忘れん坊の話だよ。え、そうそう、そうでした。お父さんが大事な書類を忘れたのもこの妖怪の仕業に違いありません。あ、そうだ、早く書類を届けないと。もう時間がありません、キヨッチ君。忘れん坊に取り憑かれてしまったら何をしていたのか忘れてしまいます。奴らに捕まらないように、ミニゲーム感覚でいけんだね。俺てっきりあれだと思って、忘れん坊のボスみたいなのがいて、そのボスを倒したら忘れん坊全員が消えて、はい解決かと思ったけど、そういうミニゲーム感覚で忘れん坊から逃げてスタートしていくっていうの、いいね、面白そうだね。さあ、大急ぎで会社に向かいましょう、キヨッチ君。お父さんの会議まであと3分。ということは、あと3分以内にそのお父さんの会議のところまで行って、お父さんに初代事の書類を渡せばいいってことだね。すごい面白い。うん、行こうじゃねえか。うわ、いいね、こういう感じ。いいよ。あ、めっちゃあるある。赤、あそこに行けばいいの。赤多くね。オッケー。捕まったらどうなんの。捕まったらなんかさ、30秒減らされたりとかすんの。いや、あれは無視してるしかない。どう回ればいい。あ、赤信号出ちゃった。ここ渡れるか。下行けんのか。あ、下行けない。アイテム。アイテム欲しいな。どうすればいいんだろう。あれなんかぐるっと回ってくんのか、左から。ちょっと回ってみっか。でも無理だこれ。どう行くんだこれ。あ、バレてる。あ、キヨッチ君、忘れん坊が。ヘラヘラ、みんな忘れて。ウィスパー助けて。ウィスパー、あれ、これなんでこんなところで何してんだ。キヨッチくん、
何？はて、何でしたっけ？確か何だったっけ？おや、ここは桜中央駅じゃないですか。あー、そういうことね。と言ってる場合ではございません。また出会わないようにして急ぎましょう。了解。オッケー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 。今ので分かった。追いつかれて取りつかれるまでは行けるから、あそこの直線距離を一気に突き抜けちゃおう。これまず下行くしょ。真面目か。赤信号渡んないって真面目か。このこういう時渡んない真面目。いや、これ真面目なんじゃなくて当たり前なんだよな。行こう。はい、縦に抜けよう。はい、右行って、いいよ。赤信号、こういう時でもね、赤信号で渡るやつはね、クソってんだよな。あ、危ない。気をつけろ、気をつけろ。よし、お、危ない。抜けれる？ここ。来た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 。入れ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 。よし、中にはいないよな。中にはいないよね。お願い、中にはいないよね。まさか、まさか。あ、よかった、ここにはいないみたい。お父さんに書類を渡すまで油断してはいけませんよ。奴らが追いついてこないとも限りませんからね。ああ、いや、もうやだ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 。7階だった。ああ、エレベーターですぐです。さあ行きましょう。あ、ここはどこ？私は誰？お前今忘れたんだからさ。はい、エレベーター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 。お父さんの会社の7階。エレベーターエレベーターエレベーター。絶対ちょっと一つ言っていいですか？エレベーターの上を押してる間に絶対いるって。エレベーターの上ボタンでエレベーターを待ってる間に絶対追いつかれるって。もうやだ、そういうところにすぐ食いついちゃうのやだ俺。よっち、お父さん、書類ってこれでしょ？うん、あ、これだ、間違いない。よかったですね、これで会議が始まる。あ、文ちゃんのパパも同じところで働いて。お前できそうだな、なんかエリート臭いな。本当にどうしてこんな大切なものを忘れてきてしまったのか。誰にでもミスありますよ。さあ、いいプレゼンにしましょう。うざいな。よっち、本当にありがとう。後できっと礼はするからな。それじゃあ気をつけて帰るんだぞ。うん、お父さんも頑張ってね。いや、本当にさ、妖怪ウォッチマンパート11ぐらいまでやってると思うんだけど、キウォッチ君マジでいいやつだよね。度肝抜かれんだけど、キウォッチ君の良さに。間に合ってよかった。忘れん坊のせいで散々でしたが、無事に書類も届けられてよかったですね。さあ、うちに帰りましょう。いやー、お、皆さん、お集まりですか？本日は弊社が提案する都市開発についてご説明させていただきたいと思います。まずはお手持ちの資料をご覧ください。今回の計画は桜町全体の大規模な発展を目的したものであり、ゴニョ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 。お、家に帰るか。あ、待って、俺の予想言っていい？これ家に帰るまでに何かあるな、きっと。モネさん、綺麗なビルでしょ？君はこんなところで働けるように頑張りなさい。いや、このビルよりお姉さんの方が綺麗ですよ。お姉さん、いかがなさいましたか？各オフィスは左手にある、いや、あなたに用があるんですよ。いや、よし、行こう。絶対なんかある、絶対なんかあると見る俺は。ほらほらほら、来た来た来た。こういうストーリー進むところ。あ、来た。あ、なんだ、もうヘトヘトだよ。電車で帰ろうか。忘れん坊のせいで走り回されてしまいましたからね。あ、あ、あ、助けて、ウィスパー。わ、あれ、俺どうして駅前に来たんだっけ。おやおや、また忘れん坊に取りつかれてしまいましたね。ああ、ああ、ああ、なんだこれ。キウォッチ君が好きだらけだから、そんな目。はて、なぜに駅前に。ウィスパーだって人のこと言えないじゃん。はっ、仏教、もう許せません。あの妖怪を捕まえましょう。え、なんで。は、あんな悪さをする妖怪を放っておくつもりですか。そんなことできるありませんね。ありませんよね。めちゃくちゃ怒ってる。あ、倒すの。ウィスパー、お前戦闘に様たまに参加しろ。逃がしませんよ。あ、待ってよウィスパー。
これ倒すのかな、もしかして俺の予想合ってんのかな、忘れん坊の妖怪とかいんのかな。あ、ハテナ、ハテナが強くなってる。あ、これか。でも長花、まあ長花後でよ、もうとりあえず今は忘れん坊のおかげよ。これで一応分かっといて、この町の説明してくれんのかな長花。ほんで上の方に行っていいのかな。結構あるね。あ、結構広くないこの町。いいね。 D ランク妖怪もいそうだね。ちょっと見てみっか、妖怪の気配がする。あー、 D ランク妖怪、あ、いた。なにこいつ、え、なにこれ、ちょっと、え、D ランク妖怪来たよ、来たよこいつ。あ、なんか来たよ。え、強そうじゃねこいつ。なんかモテモテン、モテモテン、来た、モテモテン。ちょっと、わ、なんか銃持ってる。やばいやばいやばい、 D ランク妖怪来た、モテモテン来た、忘れん坊もいる。モテモテン行こう、モテモテン行こう、モテモテン行こう、モテモテン攻撃して、モテモテンにね、モテモテになって狙われやすくなる。なんだそれ、攻撃で回そう。で、技 OK で、モテモテン、モテモテン、お前忘れん坊より先に死んでんじゃないかよ。あれ、あ、倒しちゃったか。モテモテン弱い。これでモテモテンが仲間になろうとしたら俺は拒否ってしまうかもしれない、もしかしたら。来いよ、そこノリで来いよ、なんかお前ノリで来いよで、俺がいいよって言って仲間になるんかいっていうくだり作るところじゃねえかよ。いた、今度こそ捕まえますよキワッチ君。シャドウの向こうに逃げるなんて、なんて憎らしい。あ、逃げられてしまいます。信号が変わったら飛び出さないように急いで追いかけましょう。うん、えらい真面目だ、えらい常識を分かってる。はい、こっち側も行けるんだ、広くね。だったら、あ、これもしかしてつながってる、ニュータウンだっけ。もう少しです、キョウチ君、急いで捕まえてしまいましょう。二度と私たちを馬鹿にできないようギャフンと言わせていただきましょう。忘れん坊はパン屋さんの方です。さあ急いで、あ、捕まってる、捕まってるじゃねえよ。つながってる、え、やばい、ちょっと一回さ回復したい。つながってんじゃんこれ、超いいじゃん。で、ここで終わりか。とうとう追い詰めましたよ。むむむ、どうしてくれましょう。へらへら、もう逃げないみたいだね。遊んでくれて満足。へらへら、みんな遊んでくれない、忘れん坊寂しい。もしかして友達が欲しかったの。つまりいろんな人に取り付いていたのは遊びたかったからだ。何ちょっといい話仕立てにしようとしてるの。そういうことであればとっとと友達になってしまいましょう。友達ってそうやってなるもんだったキビスパー。そういうことであればとっとと友達になってしまいましょう。あれ、友達の定義がわからなくなってきた。忘れん坊に取り憑かれたのかな。またいたずらをされてはたまりませんからね。俺の友達っていうやつでしょ。いいね、これ忘れん坊と友達になった。忘れん坊、忘れん坊、あ、こんな声なんだ。忘れん坊、忘れん坊にニックネームをつけますか。はい、あー、はい、決定。まあ、多分ね、こいつパーティーに入れることがないから、は、少なくねっていう、あの、は、多くねの相方的な感じでやろうかなと。モンスター合成させちゃおうかな。は、多くねと、は、少なくねの合成やっちゃおうかな。そしたらいい感じに歯揃うんじゃね。あ、ちょっと、は、少なくねの情報を妖怪大事、友達になってすぐ合成させるってちょっと失礼だな。ごめんな、歯少なくね、ごめんな、歯少なくね、は、多くねと仲良くしてな。忘れん坊、友達欲しかっただけ。友達、友達、やれやれ、大変な目に遭いましたが、これでいたずらも終わりです。よかったよかった。で、取り付いて、ここはどこ、私は誰。あっ、はははは、なんだこのドラえもんみたいな終わり方。終わった、意外と短かった。
このままやってくぞ。ちょっと合成してって言われたから合成したいな。合成してみたらどうですかって言われたし。何これ、うわっ、この時点でどうしたの。キヨッチが大事な書類を届けてくれたおかげで会議がうまくいったんだ。あの時は助かってありがとう。うわマジで、え、これ乗れんの。前から欲しがってただろう。うん、お父さんありがとう。よかったですね、キヨッチくん。一生懸命書類を届けた甲斐があるってものですよ。お父さんも子供の頃に自転車を買ってもらった時は嬉しくてな。日が暮れるまで乗り回しておじいちゃんに叱られたもんさ。いいからチャリ乗らせてよ。おお、いいぞ。おお、高さもぴったりだな。乗り心地はどうだ。うん、すごくいいよ。せっかくだからその辺で試し乗りしてきたらどうだ。それはいいアイデアです。新しい自転車ですからね。やったー、やったー。自転車を手に入れた。今日は桜町フラワーロードの方まで行ってみようかな。少し離れてるけど自転車を使えばちょうどいいくらいの距離だな。桜中央市の方は、あー、そういうことね。段々坂の方行って坂をチャリで漕いでみたいな感じ。お、来た、なんだ。意地悪妖怪キュービー。キュービー来た。これもしかしてキュービーってあのナルシストか。キュービーって違うのか。キュービー、キツネ、あ、違うな。キュービー、でもキュービーってかっこよさそうだな。自転車で移動できるようになった。十字キーボタンの下。やばい、ちょっと面白くなってきてる。妖怪ウォッチ、やばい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 。ヒュー、へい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 、ブブーン、ブブブブーン、ブブーン、じいさん、ブーン、へい、じいさん元気か、ブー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 、じいさん元気か、ブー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 、行くぜ、飛ばすぜ。ふー、チャリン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 、どけろどけろどけろ、俺の街だここは、どけろ。ちょっと待って、ハテナがあるぞ、どけろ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 。うん、なんかある、なんかいる、なんかいるぞ。こいつ誰だ、誰だい君。リュウくん、あ、なに、俺の小学校の友達リュウくん。リュウくん、こんなところでどうした、妖怪になっちゃって。これが噂のブランコという乗り物か。楽しいのだ、最高なのだ、こんなの初めてなのだ。この気持ち君にもプレゼントなのだ。リュウくん、食べかけそれ。リュウくん、いいね、わ、チャリ楽しい。ブブブブ、オッケー、どけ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 。自転車はな、車道優先で車道走ればいいんだよ、どけどけ。ふふふふふふ、俺のチャリだ、オラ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 。やばい、チャリの楽しさが異常すぎる。チャリの楽しさが異常すぎるんだけど、これたまんねえよ、ちょっと嬉しすぎる。うらぁ、行くぜ、乗るぜ。どう、待って待って、合成したいな。でも合成して今日終わるか。あ、ここだな、多分あの合成のさ、合成の場所が結局わかんなくてさ、長花にまた聞きんでしまった。なんか俺合成なんかどっかでやるのかと思ったっけさ、全然来たこともない場所ね。これ昇天寺っていうところかな。あ、こいつか。なんかこいつ、このこいつにやってもらうんだよね、きっと。おや、妖怪を連れ取るとは今時珍しい子がいるもんじゃの。え、あなた私が見えるのですか。はっはっは、そりゃ見えるわい。坊さんってのは昔から妖怪たちと付き合いが深いからの。そういえば私をガシャガシャマシンに封じたのもお坊さんでした。そうじゃ、せっかく妖怪となんか、お、来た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 。お、妖怪同士を合体させてパチコーンと強くするあれですね。そうじゃそうじゃ、バチコーンじゃ。妖怪同士だけじゃなくての、妖怪とアイテム、あ、妖怪とアイテムもできるんだ。アイテム同士の合成で妖怪は生まれないんだよね、きっと。うん、妖怪と妖怪を組み合わせて新たな姿へと変身。とてもワクワク、わあ、めっちゃワクワクする。そうじゃの、お、試しに合成できる2匹の、あ、そういう感じ、そういう感じ、そういう感じ。この2匹なら合成できるはずじゃ。連れてきてくれたら合成してやろう。一応やるけど。一応やるけど。ダルダルマは桜ニュータウンのヨロズマートの裏。力持ちはここ商店地の横にある秘密の抜け道にいるようですね。探しに行きましょう。あ、オッケー。
分かった、じゃあ次回これで合成してモンスター合成するところからやってこうかな。うん、オッケー。じゃあ今回はここら辺にして、じゃあ次回は合成編とプラスキュービー、キュービーに合うんだよねきっと、でやっていくわ。なんか今ウィスパーとすごいなんか近いな距離。じゃあさよなら、グッバイ、よろしく、またね。じゃあね、どうもどうも。今みんなの画面には黒い猫とかがいる、すげえ手抜きの何かが映ってると思うんだけど、説明します。単刀直入に言うと、チャンネル登録を良ければしてほしいんだよね。まずパソコンの人、パソコンの人はこの画面上部のチャンネル登録はここをクリックじゃーっていう、あまり面白くない分あまり面白くない分、ここから飛べばね登録できるかと思います。次、スマホの人、スマホの人は、動画説明文のチャンネル登録ヨロップ、もうこれに至ってはつまらないこれに至ってもつまらない分なんだけど、そのね矢印の横にある URL、 そっから飛んでもらえればチャンネル登録ができるかと思います。それではチャンネル登録していただければ、俺の肘とかもな肘が治る気がするんで、別に怪我してないんだけど肘治るんで、よろしくお願いします。